Welcome to Konosuba! Return! Why don't we create the costume here? Okay, so I don't know if we have... いらっしゃいませ! 何をお探しで本日入荷している商品はこちらです。何がご入りまたのご来店をお待ちしています。She doesn't like that. We want to try to earn the money that we need. We need that. All right, let's run that schedule and see how it goes. We need those claws.Let's do this. Day one should be fine. なんとかなったな。いい感じじゃないかしら。私ならこれくらいは当然。うむ。いい感じじゃないか。ただいまです。ただいま。おお、ガリー、お疲れさん。二人一緒だったのか？はい。帰り道で偶然出会いまして。Darkness is acting somewhat strange. Kazuma, 気がつきましたか？ みたいだな。もしかして、バイトで何かトラブルがあったのでしょうか？ダークネスは例のアレなとこさえ出なければまともだし、トラブルを起こすタイプじゃないと思うんだが。だからこそ心配なのです。ちょっと聞いてみましょうよ。わかったよ。おい、ダクネス、疲れてるみたいだけど何かあったのか？ああ、すまない、心配させてしまって。大したことではないんだ。バイトはうまくいっているから安心してくれ。 What did you do? ただ少し思うところがあってな。思うとこって？ダクネスは今日仕入れのバイトに行っていたのですよね。そこで何か問題が？いや、言った通り仕入れのバイトはうまくいっている。しかし、それは私自身の実力ではないのかもしれない。は？お前自身が交渉してやってるんだろう？直接話しているのは確かに私だ。しかし相手が見ているのは私ではなく、ダスティネス家の家名だろう。ああ、なるほど。お前が貴族の娘だからって、いろいろと気を使ってくれてるわけか。他にも、ここで私に恩を売っておこうという魂胆が、見え見えなものもいる。それは、まあ、ダスティネス家は国王の懐刀とも言われているわけですし。だが、ここにいる私はただのダクネスだ。ララティーナじゃなくてな。その名前で呼ぶな。ともかくだ、私はあくまで一階の冒険者として扱われたい。しかし相手にそういったところで聞いてはくれない。どうしたらいいのか。お前の気持ちはわからなくもないけどさ、これから先どうやっても仮名はつきまとうだろう。しかし。わかりますよ、ダクネス。私も公務族として力を求められることが多くありました。だというのに、我が力を目の当たりにすれば恐怖し去ってゆく。民衆とは格も度し難きものなのです。いや、お前の場合はアークウィザードなのに爆裂魔法しか使えないからだろう。何を？爆裂魔法以外に何が必要だというのですか？爆裂魔法以外の全部。
光こそ爆裂魔法で吹き飛ばしてしまいましょうか。おい、こら、ここで構えるな。屋敷を吹き飛ばす気か。って話がずれていますね。すみません、ダクネス。いや、いいんだ。悩んでも仕方ないことだと自分でも分かってはいる。加盟のおかげとはいえ、こうしてみんなの役に立ててもいるのだからな。加盟なんて関係ありません。ダクネスはダクネスです。私は加盟なんかではなく、ダクネス自身に感謝しますよ。ねえ、カズマもそうですよね。そりゃあな。ありがとう、めぐみ、カズマ。Sorry about that, ていうかさ、仕入れのバイトに関しては考え方を変えればいいんじゃね。考え方？仕入れ先はお前に気を使っていろいろ安くしてくれたり、いいものを納品してくれたりしてるんだろ。ああ、そうだが。そうすりゃ町の人たちだって助かるんだ。お前が儲けてるわけじゃなくて、むしろ町の人たちに還元してるよな。俺みたいな庶民にはよくわかんないけど、領民の暮らしを守るのも貴族の仕事だろ。一回の冒険者としてって気持ちは置いといて、お前はちゃんと仕事してんじゃん。そういうの大事だと思うぜ。なるほど、言われてみればそうだな。カズマがまともなことを言ってますよ。ありがとう、カズマ。少し気持ちが晴れたよ。明日からもバイトに励めそうだ。おう、そっか。カズマ、慣れないことをするから顔が変です。正直気持ち悪いですよ。そんな哀れた目で見るなよ。おい、アクア、今日のお前の役割は分かっているな。はいはい、もううるさいわね。アクア、筋力強化の支援を頼む。はいはい、そろそろダクネスにもヒールっと。ありがとう、アクア。黒より黒く、闇より暗き漆黒に。報酬か、楽しみだな。 Yeah, lizard. We needed that. あれ、今日はダクネスたちと一緒じゃないんだ。だらだら過ごすな。クエストに連れて行け。シュワシュワ飲みたいとうるさいから逃げてきた。相変わらずにぎやかみたいだね。 That's a way to put it. じゃ、寂しそうにお皿をつつくカズマくんの隣には私が座ってあげようかな。なんでそうなるんだよ。だって一人で食事しても味気ないじゃない。せっかく美味しい料理なんだから楽しく食べないと。 She has a point. それでその後トラブルの方はどう？いろいろあるけどなんとかなってるって感じだな。あいつら文句は言うけどちゃんとやってくれてるし。文句ってダクネスも？あいつは皆の尻を叩く役目だよ。いや、たしなめるって言った方が正しいか。つまりまとめ役だね。そうそう、そんな感じだ。でもそれは日常生活でだけだぞ。クエストだとすぐに私欲に走るから役に立たない。許されるなら今すぐお前に返品したいところだ。そんなこと言っちゃっていいのかな。返品して困るのは君だと思うんだけど。助かることはあっても困ることなんて何一つないね。じゃあ貴重な前衛職はどうするつもり？君のパーティーに入りたがるような奇妙な人はそうそういないと思うよ。あと君だけでアクアさんとメグミンをコントロールできるのかな。 Not a chance. それになんだよ。There's more. ダクネスから聞いてるよ。お風呂を上がると君がじっと見てねえよ。まあいろいろあると思うけど、これからもダクネスのこと
よろしくね。Let's see. I should charge. What happens if we say that? Let's find out. だったら手数料をくれ。え？手数料？ Yes. あんな変態を人に押し付けやがって、手数料でももらわないとやってられんわ。ほら、ダクネスがいていろいろ得してることもあるでしょ？それでチャラってことで。She's pretty nice as eye candy, but man... さて、私はそろそろ行くよ。なんだよ、飯を食うんじゃなかったのか？ダクネスの近況が聞きたかったから声をかけただけ。うん、楽しそうにやってるようでよかった。At least someone is doing well here. そうそう、例のトラブルで手伝えることがあったら言ってね。力になるからさ。おお、マジか！あれ、今の社交辞令のつもりだったんだけど。さて、何を頼むかな。やっぱり。変なお願いはダメだからね。あくまで常識の範囲内でだよ。任せろ。なんだか不安だよ。We just need two. We need. We've got enough lizard claws, so now we need vile herb. Heresy! 今日は何がご入り用かな？ Vile herb. Can't afford any. 今日は今後もヨシナに頼むぞ。 Can't afford to make any. Dang it!Try that and see if we can find what we need. We won't make any money, but at least we can try. And I wish we could sell items. We need vile herb. Let's hope this works. Aqua, 調子はどうだ？そうね。まあまあってところかしら。頼みますよ、Aqua。よし、足止め役は任せてくれ。そろ帰りませんか？何言ってるんだ。まだアンデッドナイトを倒してないだろ。もうここにはいないんじゃないか？ Yeah, it must be gone if it's not showing up with our aqua undead magnet around. However... おかしいわね。匂いはするのよ。アンデッドの臭い匂いは。それ。カズマの体臭ですよ。What? おい！まあ、アクアがこう言っているんだし、もう少し待ってみようじゃないか。でしたら、眠気覚ましになるようなことを何かしてください。There's a spelling error. このままだと、私…こらこら、こんなところで寝るな。そうは言われても…おい、アクア、眠気覚ましに大爆笑間違いなしの芸を適当にやってくれ。何よ、そのありえない無茶ぶり。宴会芸の女神なんだから、そういうのの一つや二つ隠し持ってるんだろ。持ってないわよ。あと、しつこいようだけど、私は水の女神ですから。それにね、芸というのは魂の。ダクネスはどうだ？ちょっと最後まで聞きなさいよ。 No。 はいはい、後でな。それでダークネスは何かないのか？目が覚めることだろ。そうだな、怖い話をするというのはどうだろうか。確かに場所が場所だし、そういうのもありかもしれないな。
ちょっと待ってください。どうしてわざわざこの状況でそんなことをしないといけないんです？なんだ、怖いのか？怖くありませんよ。ただそのちょっと苦手なだけです。だったらいいチャンスだ。この機会にその苦手を克服しようぜ。なんなんです、その鬱陶しいテンションは。 Do it! Scare her! 深夜のテンションってやつね。このスバそして振り向くと、 That's a nice picture. I'm gonna grab a screenshot. I love the art. え後ろには死んだはずの貴族の霊場が立っていたんだ。こんなところだ。少しは怖かっただろうか。おお、なかなか良かったぞ。でもまだまだね。一つ一つのセリフにその人の感情をあまり乗せられていなかったわ。ズバリ、まだ恥ずかしさがあるでしょ。アクアの目はごまかせないな。だったらお前は迫真の演技ってやつができるのかよ。当然よ。今ダクネスがした話から引用するなら。ねえ、どうして私を裏切ったの？あんなにあんなに愛し合っていたのに。どう？なかなかのものでしょう。ああ、言い方もそうだけど、顔もお前の本質が出ててめちゃくちゃ怖かった。なんですって？じゃあ次はカズマだな。俺か。じゃあ古典的なところで。あのもう目は十分に覚めましたし、怖い話はおしまいにしましょう。何言ってるんだ、ようやく今日が乗ってきたところだろ。ですが。おいカズマ、これ以上メグミンを怖がらせても仕方ないだろう。I know that, but お前、怖いだけじゃないな。どういう意味ですか？トイレを我慢してるだろう。何をバカなことを。前にも言ったじゃないですか、アークウィザードはトイレに行かないと。お前、屋敷の除霊をするとき必死にトイレを我慢してただろ。それは夢です。現実だ。めぐみ、我慢は体に良くないぞ。そうだぞ、ちょっと先に公衆トイレがあるんだから、とっとと行ってこい。わかりましたよ。用事は何もありませんが、カズマがそこまで言うならトイレに行ってあげます。 Oh please。 何やってるんだ、とっととすっきりしてこいよ。ですが。今度はなんだよ。まさか怖くて一人じゃいけないなんて言うんじゃないだろうな。そんなことはありませんよ。だったら早く行け。まあこんな場所のトイレには明かりなんて当然ないだろうけどな。暗闇の中から突然何か出ないといいな。例えば死人のような真っ白な顔とか。いや、カズマ、お前という男は。あんた本当に最低ね。めぐみ、私もトイレの方に用事があってな。よかったら一緒に来てくれないか。今は触らないでください。どうした。今はちょっとした刺激だけで。She must be at the end of a rope. 我慢です。人としての尊厳を失うわけにはいきません。カズマ、
これで何かあったら記憶がなくなるまでぶん殴るからね。あ、おい、まさか。はあ、乗り切りました。だったら今がチャンスだろう。ダッシュで行ってこい。あの、ダクネス、トイレの方に用事があるんですよね。一人で怖いなら私もついて行ってあげますよ。ああ、そうしてくれると助かるよ。じゃあ早く行きましょう。そうだカズマ、念のため言っておくが、クルセーダーもトイレには行かないからな。はいはい、わかってるよ。ダクネス、早く。わかった、ほら行こう。はい。どうした？まさか二人して漏らしたのか？カズマ、後ろ。そうやって俺を驚かせるつもりだろう。そんな安直な手に引っかかるか。そういえば匂うわね。いやだからそれはメグミンが漏らして。違うわよ、すぐ近くからアンデッドのバッチリ匂いがするの。そうね、具体的に言うとカズマのすぐ後ろから。ですからカズマの後ろにアンデッドナイトがいるんですよ。だからそんな手には。セイクリッドターンアンデッド、手待ちだった。アークウィザードはトイレに行かないだろ。カズマバカですか、そんなことあるわけないでしょ。もうどっちでもいいからお前も戦え。無理ですよ、だって漏れちゃいますもん。 You useless brat。 カズマどうした。クルセーダーは本当にトイレに行かないんだからな。 Jesus。 そんな設定はどうでもいいからとっとと戦え。God, that's such a useless group. さて、じゃあ始めるか。ないわね。まだノルマには足りないな。What did we get? 報酬を見てみましょう。Ah, dang it, we didn't get what we wanted. See how it goes. I should have saved. That person over there carrying that bag, isn't she...なんだその荷物、配達でもしてるのか。あら、カズマさんじゃないですか。いえいえ、これは先ほど仕入れたばかりの商品です。 Oh, this doesn't sound good. 聞いてくださいよカズマさん、これすごい魔道具なんです。おお、とりあえず聞こう。その前にカズマさんは泊まりがけのクエストに行くとき、どんなことを一番不自由だと感じますか？ Sleeping on the ground? うちって女ばっかりだし、やっぱりトイレかな。え？Did I say something weird? トイレじゃなくて、キャンプ用具が重い。Crap, I got it wrong again. Think, Kazuma, think. じゃあ食料の。はい、食料の。Thank goodness. 食料の調達。そうですよね。やっぱり食料の調達が一番大変ですよね。I'm so glad I got the right answer. そこでこの魔道具の出番なんです。この魔道具は一度しか使えないのですが、食料になる生き物だけを呼び寄せてくれるんです。おお、すごいじゃないか。これ一つあるだけで一週間は食料探しに困らなくなりますよ。ウィズにしては珍しく使える魔道具を。ってちょっと待って、
どうかしましたか？これ一度しか使えないんだよな。はい、そうですね。それなのにどうして一週間は食料調達に困らなくて済むんだ？効果が一週間続くからに決まってるじゃないですか。その間ずっと食料になる動物を呼び続けると。はい、動物だけではなくモンスターや虫もですね。 That's bad. Insects. どうですか、売れると思いませんか？ Oh no, her smile is too precious, but the idea of lying to her is physically hurtful. What am I gonna do?Maybe if you advertise it well? やっぱり宣伝次第じゃないか。ということは、ということは、カズマさんはこの商品に宣伝さえしっかりすれば売れるという価値を見出したんですね。 Yeah. Uh-oh.こうしてはいられません。早く追加で仕入れてこないと。待て待て待て、どうしてそうなる？だってカズマさんのお墨付きが出ましたし。俺は商売のしの字も知らないんだぞ。そんな人間の言うことを鵜呑みにするな。カズマさんですから大丈夫ですよ。 Can we just date her? She's adorable. I'd like to question the basis of that trust.すみませんけど、この荷物を見ていてもらってもいいですか？すぐに戻ってきますので。She's like best girl. Can't we just make wizard girl? だから待ってって。追加で仕入れるのは、この荷物を店に運んでからにしようぜ。Can we even take heart darkness and wiz? That's fine. 売り切れてしまうかもしれませんし。You get the sweet and the 倉庫に空きはあるのか？店舗に荷物を置くなんてことになったら、客が迷惑するだけだぞ。確かにそうですね。では、倉庫の空きを確認してからにします。Great. If she gets to the store, then I can trust Veneer to do the rest. いらっしゃいませ。何を本日入荷している商品はこちらです。Void. We're gonna do one more day in the game. 何がご入り、またのご来店をお待ちしています。I do like this game. Hopefully you guys are enjoying it. I don't really commentate a lot during it, but you know, it's self-talk, so I get to relax a little. So we have a lot of that. That's good. Basically, this is what I... Tenshi, have you seen our D&D games? Because if you have, you know. It's basically what happens when we play D&D. Then, yeah, you know how most of us are fuck all useless? And do stupid shit to fuck everybody else over?Then yeah, that's all you need to know. Maybe I'll stream the first season of this in the Discord. We might do the rest. Do you guys want the rest of the week to be Discord week? いい感じじゃないかしら。 We'll just do the Ko-fi. 私ならこれくらいは当然。うむ。いい感じじゃないか。Bad. Mentally, I'm just getting burned out. I made a lot of videos. I still gotta make one or two. But I'm a little burned out. ああ、金鉱石がザックザック出たりしねえかな。何をまじまじと見ている。
So with this game, think of this as, this is an isekai. I should say right off the bat, the manga and anime is an isekai. This guy comes from our world. But you guys have seen our D&D games. So imagine our D&D games as an actual anime. God, I wish it was Records of Lodoss War, but we are basically Konosuba. We have the useless one, the pervy one, the useless one, and the useless one. And I'm the klepto usually. Well, no, that's only in Pokemon, actually. I think I've only been a klepto in Pokemon. I don't think I've been a klepto in any of the other D&D games. I tend to be the weird one when I'm playing with Arch that actually gets shit done. Or when I'm playing with Rocka. Speaking of D&D, we're going to try to get another one on Saturday. We're going to try to do more Exorcist. So save your bits for that. And no, I will not have the fishing up and running for that. Mike has asked me very nicely not to have it running, because he will just watch the stream and watch the fish and not DM. But God, it would be fucking hilarious if I did it. I really shouldn't do it. Oh, but I should do it. But I shouldn't do it because Mike asked me nicely. Oh no, I'm in a conundrum. Fish? No, we'll do... He really wants to watch the fishing game, so let's not do that. Yeah. こんな石から鉄ができて武器が作れるって不思議だなぁとは改めて思ってさ。確かに人の知恵とは大したものだな。何を浸ってるのかしらね。そんなことをする暇があったらさっさと石を集めなさい。へいへい。でも依頼された分はもう集まっていますよ。わざわざこんな山まで来たんだから、たくさん持って帰りましょう。あって困るものでもないから、きっといくらでも買い取ってくれるわよ。Anarchy, send me info on that later so we can stream it before Nintendo takes it down. You know, how sad is that? That it, at this point it has become, let's play it until Nintendo takes it down. No fish, something like D&D would be too distracting. Yeah, no, that's the thing. I don't know if I'm going to stream the rest of the week. I may wait till Saturday. I'll see how I feel. I'm getting a little burnt out because I kind of went nuts trying to get videos done and everything, and I'm still getting over being sick, so I'll see. If anything else, we'll do Discord movie stuff, because we still gotta finish Masters of Horror. Your D&D are less of an anime and more comedic insanity that we make worse. I swear to God, you people are trying. I really wish I could tell you guys what Mike is planning if you guys continue to donate for the rabbits. He plans something very evil for the rabbits. By the way, reminder, I'm playing a rabbit. So that includes me. Something bad can happen to me too. But it also will end up hilarious. それはそうですが、I actually am down with it. 重くて持ち帰るのが大変なのでは? I've only ever died once in D&D too. そのためのカズマじゃない。職業ただの冒険者の俺は自慢じゃないが非力だ。無理言うな。本当に自慢になりませんね。ある程度なら私が運ぼう。力仕事なら任せてくれ。悪いけどお願いね、ダクネス。全部ダクネスに任せないでお前も持てよ。ただし無理しない程度でだ。わかってるわ。さあ、集めるわよ。このスバ。 Oh, that one was actually easy. Nothing horrible happened to them. It's not over yet.二人とも大丈夫か？あのカズマ、休憩を取りませんか？ You're a rabbit that owns another rabbit. I don't own any of those rabbits. Remember, they were sent with us. We don't own any of the rabbits. They were sent with us. They're part of the church.これで何回目だよ。たく、しょうがねえな。Are you saying you don't like my little rabbit girl for D&D? あれは今、重力という首輝から解放された。もう肩がおかしくなりそうだわ。カズマ、マッサージしてよ。嫌だよ。人の忠告を聞かずに、目いっぱい背負ってきたせいだろ。めぐみまで付き合わせて。このくらいなら行けるかと思ったのですが、歩いているうちに足に来てしまったのです。
仕方ないわね。もったいないけれど少し減らして。この辺りに適当に捨てていくのはなしだからな。責任持って運べ。じゃねえよ。私はまだ余裕があるから少し背負ってやろう。ダクネス、あまり赤を甘やかすの。コズモ、まずい、モンスターだ。こっちに来る。何？今は本当にまずいですよ。私は体力がほぼ底をついているのですが。私も動けないわ。分かってる。ダクネス、こいつらから離れてモンスターを引きつけるぞ。分かった。すみません。謝るのは後にしてくれ。ここを動くなよ。しかしどうする。二人では分が悪いぞ。分かってるけどどうにかするしかねえだろ。なんか飛んできた。私でもあんなに遠くまで投げられます。これが筋力アップの魔法の効果ですか。ちょっとすごいでしょ。というわけだから、私とメガミンでここから援護するわ。なるほど、モンスターに鉄鉱石を投げつけて牽制するというわけか。 Oh, you guys are idiots. なんつう原始的な支援だよ。けどまあ、ないよりマシだな。You're gonna lose all that ore. そのまま続けてくれ。間違っても俺とダクネスに当てるなよ。なるべく頑張るわ。なるべくじゃなくて。私は少しくらい当ててもらっても。そうで、このスパー。なんとかなったな。アクアたちの援護のおかげだな。ま、思った以上に役立ったことは認めてもいいが。腕が。アクア、無理、もう話す気力もない。やれやれ、かなり無茶をしたようだ。正真正銘体力を使い果たしたわけか。こりゃ本格的に休まないと出発できそうにないな。ではその間に我々は鉄鉱石を拾い集めておこう。ああ、そっか、こいつら全部投げちまったのか。依頼された分だけでも回収しないと。いや、街道にこの量を放置しておいては通行の邪魔になってしまう。すべて回収しなくては。ですよね。はあ、今日中に町に戻れるといいが。これくらい余裕だ。いい感じじゃないかしら。ふん、私ならこれくらいは当然。報酬は何かな。Flower crown. Well, I mean, we made money, so we can buy at least one thing. Now, what to do? Akamakigami, Aomakigami, Kikimakakama. Hey, isn't that. Oyaya, Oyani, Oyamari. Yo, yo, yo.こんなところで何やってるんだ。さっき赤巻とか言ってたけど。あ、はい、早口言葉の練習をしていたんです。 This definitely came from my world. Someone must have reincarnated and spread them around. でも上手に言えなくて。もしかしてそれってメグミンと勝負するために。早口言葉は何度か勝負してるんですけど、一度も勝てたことなくて。ああ、so she's looking for a rematch. あの、つかぬことをお伺いしますが、メグミンって普段早口言葉の練習をしていたりしますか？
そういうのは見たことないし、あいつが爆裂魔法以外のことで時間を使ったりしないと思うな。そうですよね。だったらどうしてあんなに上手なんだろう。 No, wait. If explosion magic is what she does... あいつ練習してるかも。それって私との勝負に備えて？いや、そうじゃなくて、爆裂魔法のためにだよ。え？爆裂魔法と早口言葉って何か関係があるんですか？ほら、あいつって無駄にかっこいい英勝文言うだろ。そうですね。あいつにとっては見せ場なわけだし、噛まないように練習しててもおかしくないかなって。なるほど、めぐみんならやりかねませんね。もしそうなら、ユンユンも相当練習しないと勝てないと思うぞ。あいつは爆裂魔法が絡むととんでもない集中力を発揮するからさ。私どうしたらめぐみんに勝てるようになるんでしょうか。Stop trying to win. Know thy enemy or surpass yourself. 相手に勝つ前に自分自身に勝つことが大事なんじゃないか？自分に勝つ。Thank you. なるほど。それでどうすれば自分に勝てるようになるんでしょう？ぜひ教えてください。ユンユン、ごめん。偉そうなこと言ったけど、俺って自分に負けっぱなしだったわ。え？ユンユンはこんな俺を反面教師にして頑張ってくれ。あ、Oh God, we're useless. はい。So we can go to Wiz's shop and buy one item and then we're gonna call it. 今日は何がご入り用かな？この商品、ファイナリー！今後もヨシナに頼むぞ！ Alright, with that, we're gonna call it for the stream. So thank you guys so much for joining me.